侵入した模様。おかしい、四条殿の救援で私も何か異様な気配を感じています。俺たちが紡いできた道に誰かが無理やり介入してきた。はい、おそらくは。そんな、でも上田城は守りの要、時空をねじ曲げる力の持ち主も気になるね。何があったか俺たちの目で。あ、報告します。何者かが侵入した模様。城、おかしい、四条殿の救援で城は取り戻。私も何か異様な気配を感じています。俺たちが紡いできた道に誰かが無理やり介入して。はい、おそらく。そんな、でも時空をねじ曲げる力の持ち主も気に。昔医療で戦った時、シバチョウ殿を生かし人間め。ええ、かぐや殿には感謝。バチョウ殿、笑って思い出せる。バチョウ殿を逃がすこと、笑って思い出せる過去。たちがかぐやと共に時を超えて戦い始める前、妖魔が押し寄せる医療の地を4人の英雄、諸君はすでに妖者によって滅ぼされていた。もはや道は一つ、医療を抜けて妖者討伐軍の本拠に向かい。しかし妖魔の追撃が激しさを増す中、このまま逃げていても全滅は必至。ならばこの中の誰かに未来を託し、残る未来を託すべきもの。それは決然たる思いを胸に、甲冑たちの人。ここまで追い込まれたか。小田原城までは。若、ここはもう危険だよ。ここは俺たちに任せて。若は。そのようなことはできん。俺は最後まで。バチャオ殿に心配されるとは。お主にだけいい格好はさせんぞ。見せ場はからっこ。そうだよ若、自分ばっかり目立とうなんてよくないよ。そのようなつもりは。軽口を装っているけれど、甲冑殿と馬体殿からはつい命を懸けて馬長殿を逃がし未来をつなぐ。今はただこの戦場しましょう。敵兵八陣を抜けよう。それが脱出路に向かう最短の道だ。
狭い通路が続く。攻撃されないよう急いで抜けなくて。おう、やりますな。なんというか素晴らしいです。人間どもを根絶やしにしろ。引きつけてくれているのか。その心意気無駄にはしない。
攻撃されれば全滅だ。ここは二手に分かれた方がいい。じゃあ俺は別の道から進むよ。若はまっすぐ脱出地点に向かって分かった。後でまた合流しよう。あえて敵の目につく道を進んだか。激しさを増している。龍馬の将を倒せば勢いを止められるはずだ。ムヒヒ、あがいても無駄よ。貴様ら逃げ場などないわ。どけ。矢が開いてくれた道進むのみ。貴様ら助かる道などないわ。諦めて楽になったらどうだ。君と悠長に話している時間はない。悪いが倒させてもらう。どうしてそんなにかっこいいんだか。できたな。途中で別れた皆は無事だろうか。何か嫌な予感がする。若は逃げ切ったみたいだね。生きてよ若。俺たちの分まで。馬長は無事逃げ切ったようじゃない。若い者の命未来へつなげてよかったわい。まだネズミが残っておった。我が輩が粉砕してくれよう。じゃあ勝った。私の活躍でなんとか医療を抜けることができたが、なんだこの妙な胸騒ぎは。上書殿、頼みがある。先に小田原城へ向かってほしい。俺はもう一度医療に戻る。小田原、俺が止めたところで聞いてはもらえなさそうですね。なあ、すまん。わかりました。ではですが、くれぐれもお気をつけて。ああ、わかっている。必ず。お
すたように。さすがだな。さすが。おお、こんなにうまく